こんにちは、チョメです。光ランドと炎ランドを追加で購入しました。光ランド、ちょっと行ってみます。光ランドは、これベータ版の時にもありましたよね。ベータ版の時は MR だったかな？私は今回ね、レアの光ランドを購入しました。現在ね、このようにしてます。私、同盟戦をやらないんですよね。ソロ同盟で、主にね、なんか、果実をね、納品したりとかしてるんですよね。出品して、売って。で、光はオレンジ特化なので、ちょっとオレンジを、ちょっと一面にね、植えてみました。あと、こちらが、光属性の土地属性ですね。まあ、米とかトマトとか、さつまいもとか、人参とか。で、あと、果実がオレンジですね。工場は、まあ、ケーキ屋さんとか。で、その他は、まあ、ミルクとか、牛の餌とか。まあ、そんな感じですね。で、こうやって、まあ、拡張とかもね、できるみたいです。これなんか、アップデートで10まで解放されたみたいですね。ちなみに、こっちの方が、白レベル4になると、拡張が可能です。で、こっちが、まあ、10ですね。で、私、このプレゼント、何を立ててるのかというと、まずこちらの光ランド、この植えた時とか立てた時の動画も撮影してるので、まずそちらの方をね、見てください。こちらです。で、買った時の状態は畑があったので、私今回畑を使わないので、こうやってゴミ箱で捨てております。果実はね、ゴミ箱で捨てることはできません。で、果実とかは32まで立てて入れて、この工場は8個ですね。で、今回釣り具屋さんっていうのをちょっと建てようと思ってるので、建てます。こちらもちゃんと待ち時間がありますのでね。まあ、このような感じ。7時間59分59秒ですね。で、あとはまあ、みかん特化なので、みかんを植えております。で、あとこの時は、ステーキング上位 12% で、12時間39分とかですね。トップ 12% の時です。で、全部埋め尽くしております。で、ちょっとオレンジも今時間が経って、あと残り1時間25分となっているところでございます。で、これ、完成しました。で、こっちがね、釣り具屋さんです。このね、グレーフライっていうのがね、なんか特効があったんですよ。光の属性。こっちで見れるんですよね。属性についてとか。で、水だったらこちら。炎だったらこれ。で、雷。で、木。岩とか。光とかですね。で、あと闇ですね。これちょっとね、このグレーフライをね、どんどん作っていこうかなと思って。何分だろう、これ。お、1時間20分でできる。めちゃめちゃ早いですね、これ。で、あと、これ、置くとき注意しないといけないのが、この、エネルギーですね。これ、置くときに反映されますからね。だから今、これ2つ目置いたとき、腹ペコのとき置いちゃった、この2つ目が、50% 加算みたいな感じになりますね。で、エルフゴールドを使うと、こうやって拡張できるのは同じですね。こちら、6箇所開放してたら、6個一気に作れるので、まあ、6×1 時間20分ですよね。8時間1回、まあ、ログインして、なんかどんどん取っていくみたいな感じですかね。だから、1日18個できるみたいな感じですね。3×24 の、まあ、サブ6、18なのでね。1日18個ですね。このグレーフライが。だからこれ、1個じゃないんですよ。建てれるの。これ、6箇所建てれるから、増やそうと思ったら、これ全部、釣り具屋さんにすることもできますからね。光のやつ。私ちょっとオレンジ植えちゃったんだけど、これね、5回やるまでちょっと枯れないんですよね。全部釣り具屋さんにしといてもよかったかもしれない。ちなみに、ホームラウンドでグレーフライ2時間置いた場合は、このような感じですね。1時間49分。まあ、こちらも同様にトップ 3% と力いっぱいの場合ですね。ただ果実は収穫すればいいだけなんですけど、まあ、釣りの場合ってやっぱり釣らないといけないじゃないですか。魚肉とか手に入るんですけどね。こっちの方か。だからこの消費するのが大変だなと思って、ちょっと一箇所に試しにしてみたんですよね。あとエキスポ越えっていうのも始まりますからね。まあ、今日はもう2024年の4月24年エキスポゴイの動画撮ろうかと思ったんですよ、本当は。ちょっと全体像こっちですね、光ランド。撮ろうと思ったんですけど、なんか釣り上げた人の報告がまだ上がってないんですよね。なんか、もしかしたらだけど、まだ釣れないんじゃないかとか、絶対誰かが釣ったの確認してからやらないと、だから釣り竿がもったいない気がするんですよね。なんか反映されてなかったら嫌なんですよね。
そういう不具合とかも予想しながらやる。もしかしたら超低確率でね、もう釣れるんだけどまだ誰も釣ってないみたいな感じにの可能性もあるんですけど、もうツイートしてからやるって感じなんで、いや多分不具合じゃないかなと思うんですよね。結構いろいろな人に見てもらいたいから釣ったよみたいな感じで盛り上げてほしいと思うんですよね、運営さんは。まあ、光ランドはねこのような感じですね。じゃあ次、まあ、一気に紹介するのもったいないですけど、炎ランド行ってみますね。で、炎ランドの全体像をまずこちらの方になってますね。レアですからこんな感じです。 MR とかだったらもっとすごいかもしれない。あ、今ビリビリって言ったのはちょっとアップデート後のちょっとした不具合になっております。なんかカクカクはちょっと今なってないんだけど、あ、できてますね、リンゴ。私、こちらの方を、ちょっと炎ランド、植えた動画も撮ってるんですよ。まず、そちらの方をご覧ください。こちらです。購入した時、畑があったので、またゴミ箱に捨てております。右の矢印をタップして、このように畑をタップして、ゴミ箱の方が早いです。で、炎ランドなので、リンゴ、植えてみました。11時間14分59秒。こちらは、エネルギー力いっぱいと、ステーキング上位 12% の時ですね。この次の日にステーキング上位 3% に戻ってます。これはステーキング 12% で、リンゴを収穫する時もこの力いっぱいですね。あ、ちなみに先ほど忘れてたんですけど、私このステーキングシステムでトップ 3% なんですよ。この生産時間を短縮が 4.03% 含まれてますので、それをちょっとね、さっきのグレーフライの時に紹介するの忘れてましたね。で、これ一気に取ります。まあ、力いっぱいの時。これ、リンゴね、炎ランドをやるのいいかもしれませんよ。96個、1回で手に入りますね。あと、リンゴは、生産時間短いんですよね。あと、使うものも多い、結構。ただ、炎ランドはリンゴだけしか特化してないんでね。他のを植える場合は、まあ、そこそこ時間がかかるという。で、今腹ペコになってるんですけど、もうまとめてやったので、もうこっちの方も全部こんな感じになってますね。10時間45分ですね。だから半日か、12時間に1回ログインして、あ、リンゴの木を収穫しようみたいな感じにできますね。だからこうやって12時間以内っていうのがいいですよね。13時間とかだったら半日でも1時間ずつずれるじゃないですか。でもこの12時間以内だったら朝の8時、夜の8時とかもう毎回のリズムで決めれますよね。あ、リンゴ、朝8時、あ、起きたら収穫しよう。あ、学校行く前、仕事行く前、リンゴ収穫。で、帰ってきたら、あ、ちょうどできてる。みたいな感じで。朝6時でもいいですし。で、多少ずれても、なんか11時間とか、11時間半とかでもいい感じに収穫できるから、結構私この炎ランド、リンゴ短縮すごくいいと思うんですよね。他のランドに植えたら、多分もうちょっと伸びると思うんですよ。10時間45分とかじゃなくて、まあ、12時間過ぎるかもしれない。私この、無料ガチャとかあるじゃないですか。12時間に1回の。これ毎回引き忘れるんですよ。これずれるんですよね、時間が。1日1回。まあ、夜9時とかにしても、それ、あ、間違えて、あ、10時ぐらいになっちゃったなと思ったら1時間ずれちゃって、それでなんか引き忘れたりとかして、時間バラバラになるんです。このリンゴに関しては12時間に1回なんで、ね、固定できますよね。朝8時とか、夜8時、朝7時とかでもいいですしね。だから、ね、結構おすすめですよ。ちなみに、こっちのホームランドのリンゴ、いい感じになってたので収穫しました。こちらは14時間33分なんですよ。今同じ状況なんですよ。だから炎ランドだったら11時間何分とか。だから炎ランド以外に建てると多分14時間32分いかないと思うんですけど、まあ、13時間とか12時間ちょっと伸びるぐらいだと思うんですけどね。それはちょっとまだやってないからわかんないですけどね。だから結構炎ランドにリンゴっていうのはね、いいと思うんですけどね、私は。で、炎ランドの全体像は、なんかすごいことになってて。結構炎ランド持ってる人多いですよね。燃えてますね、炎で。このような感じですね。で、特化を見ましょうか、もう一回。これもまだ全然ね、なんか上がってなかったんですよね、白レベルが。
で、こっちです。胡椒、じゃがいも。ただ序盤、サービス開始の時は胡椒とじゃがいも。特に胡椒が一番人気でしたよね。星の種一番最初、一番効率いい集め方、胡椒ですからね、実は。2時間でどんどんやって、トマトよりも胡椒でどんどん星の種を手に入れるっていうのが、実はね、一番良かったんですよ。あと果実はリンゴで、ね、工場焙煎とかパン屋とかドリンク屋か、なんかチーム同盟ではあんまりなんか使わないかもしれない。ドリンクとか出てきたら、まああれか、レッドフライとかもありますね。ここ釣り、一応釣り具屋のやつ。ただね、もうグレーフライで今回いいんですよね、釣りって。今のところですけど。そのような感じでね、ちょっとランドをね、追加で購入しました。ちなみに闇ランドは、適当にやってます、今。まあ、ヤシの木を前収穫したんですよ、こちら。あれ、長かったですよ。ちなみに、レベルアップボーナスも、これ、反映されますからね、全部に。果物とか。今はね、なんとですね、カカオの木植えてました。全く関係ないんですけどね、この闇属性のやつとか。闇属性、こっちなんですよ。だから、本来は桃とかレモンとか、植えとくのがいいんですけど、この、関係ないやつも植えれる。しかも私まとめて植えてるのは収穫は楽ですからね。同じ時間じゃないですか。もちろんこれリンゴ、みかん、バナナとかいろいろな木を植えることできますよ。できるんですけど、なんかいちいちなんか収穫時間のやつ見に来たりとかそういう時間がもったいないから確認したりとか同じやつで統一させてるみたいな感じですね。いや本当は今日エキスポゴイ釣った時の動画をね見せたかったんですけどね。ちょっとこの次の動画になっちゃうかな。だからちょっとこっちの方の光ランドでかね。ではちょっと1時間14分後、オレンジの木がなったら、ちょっとまた収穫して動画撮っていこうと思います。こちらもちょうどいい感じにできると思うんでね。今3つ開放してるから、まあ大体4時間に1回か。入ってからこうやってセットするみたいな感じですね。時間が経過しました。ちなみにエネルギーは力いっぱい。ステーキングはトップ 3% の状態です。ちなみにこれ初めてこのみかんの木を植えた時ですね。光ランドを購入して。その時はちょっとトップ3じゃなかったんですよね。トップ 12% まで落ちてましたね。ちょっと2倍キャンペーンが終わって一回ステーキング解除して再度もう一回ステーキングし直したみたいな感じですね。銅の作物のボーナスアップをつけて。で、こちらの方も、ね、ちょっとずつできておりますね。まあ、こまめにとってもいいですね。経験値もちゃんと入りますね。だからこれ置いた瞬間ですよ。この元気いっぱいとかも。まあ、だから空いたら、ま、どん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 、この、エネルギーだけ気にしておけばいいですね。じゃあまとめてやります。オレンジ。さあ、トップ 3% になってるから、どこまで短縮されたのかな？これ12時間以内だったらすごく嬉しいんですけどね。で箱詰め用の木材とかも入手ができます。これ5回で枯れます。ちょっと見せるの忘れちゃったんですけど、タップしたら5分の5とか5分の4とか出てくるんですよね。木の下に。だからあと何回で枯れるとか、そういうのもね、確認ができますね。さあ、気になる時間は？ 12 時間6分か。これ1%とかにしたら、どうなんだろう、今。生産時間を短縮 4.03 ですよね。あ、5.04 まで短縮されるから、1% だったら、まあ、12時間に1回とか、確実に収穫ができるから、もうオレンジでも良かったかもしれませんね。まあ、このようにね、まあ、ね、ちょっとかわい、今回オレンジとかね、リンゴに関しては、生産時間が比較的早いんですよね、12時間とか。1日と何時間とか2日とかだったら、まあ、こっちのステーキングのやつも結構ね、反映 1% と、ね、4% だったら 3% 短縮されるから、ちょっとは変わるのかと思いますけど。まあでもこれ無理しなくてもいいですよ、これ。これステーキングに関しては本当10エルフだけ入れとったら、このトップ 100% のやつは使えるんでね。まあ、当たったやつを、ま、ステーキングしとくみたいな、ね、感じがいいと思います。ゲーム内のやつですね。もちろん換金してもいいですし、まあ、その辺は人それぞれのね、好みの問題います。で、これ今やっちゃったら大変なことになるので、必ずこのエネルギー、食事をしてから収穫してくださいね。これ腹ペコの時にやっちゃうと 50% 生産時間が
伸びちゃって大変なことになります。まあ、事故が怖い人は、このマスターで収穫させるっていう方法もありますよ。ただ、こっちの方の、なんて言うんだろう。力いっぱいっていうやつの短縮の 5% が入らないんで、ちょっとだけ長くなりますね。だからマスターでも常に怖いからこうやって収穫させてる人もね、なんかいるみたいですね。で、あと、みかんとかも、オレンジになってましたね。このホームランドですね。ちょっと見てみますか。光とホームランドの違い。ちゃんと条件は同じです。左上。このようになってますね。オレンジ16時間22分ですね。だからかなり違います。ちゃんと力いっぱいでステーキングも 3% で。これ光だったら12時間と6分ぐらいでしたかね。だからだいたい4時間10何分とか短縮できますね。だから結構特化型のやつ植えるのいいですよね。では、ご視聴ありがとうございました。実況者はチョメでした。